いうことでいきます。はい。ハピネス。君が笑うば手中にもっともっと幸せが広がる。いや、そのワニマ歌い出したんかと思ったぐらいうるさいよ。いやでもそうっすよね。合ってるそれはですよね。合ってるけど、あーになってない、わーってなってたからお前。まあしょうがないや、ほんと1ポイント。ニーナさんに愛を込めて歌わせていただきました。愛さんのね。いやでかいこの1ポイント、本当に大きい1ポイントです。これはめっちゃ点取ってんな。ありがとうございます。俺10ポイントまでいきました。おー。いや、いいっすね。いいぞいいぞ、俺いいぞ。